深夜、人気のないトンネルから叫び声が聞こえる場所がある。通報した人の証言では、男の怒鳴り声に混じって、女の悲鳴、子供のすすり泣きが交互に響いていたという。しかし警察が調査に行っても、現場には誰もいない。なのに、音だけは毎晩、2時ちょうどに鳴り響く。地元の人はあの一家の呪いだと話すけど、それがどの一家か、今は誰も言いたがらない。